はい、おはようございます。クリスの給料日ルーティーン。いろいろ思ったんですよ、給料日ルーティーンを。何やろ、何取ろうかなというか。で、すごい大事なことをちょっと一個忘れてました。皆さんすいませんでした。だいたいどの YouTuber も給料日ルーティーンに給料言う。3月15日って皆さん知らないと思うんですけども、税金を支払わないといけないっていうのがあって、まあ福来たるも例に漏れず税金をね、払っていったんですけども、それがあったせいで、2月全員給料なしやったんですよね。もうとんでもないことじゃない、これ。1ヶ月丸々頑張って、ブワー入ってきたやつがもう丸々税金で飛んでったんですよ。んで、それで、それ1ヶ月過ごして、先月の給料ビルティン取ったと思うんですけど、あれとかもう全然給料ない状態でみんな取ってるんですよ。なんで今月3月の給料1人13万円。25で給料13万円で拍手ってどんな人生歩んできて。まあまあでも僕らからしたら割と高いなっていう風に思えるぐらいの金額いただいてるんで、まあ使っていこうかなと思います。僕がやっていくのはですね、ゴルフ。日曜日に、僕ゴルフ行くんですけど、それの練習を兼ねてちょっと今日は打ちっぱなしに行こうかなっていう、その映像を今日は収めていこうかなと思いますんで。で、その日曜日とかのゴルフとかはね、インスタの方でまた結果とか上げてますんで、ゴルフ興味ある人はぜひフォローお願いします。ということで、もうゴルフ場ついてますんで、ちょっと映しましょうか。僕が行くゴルフ場、こちらですね。ということで、こちらの方でめちゃくちゃ、打っていこうと思います。軍資金1万円で打っていこうとかなと、大工の源さんを打とうと思ってたんですけどね、なかったので僕の大好きなワンパンマン打っていきます。よろしくお願いします。1万円まだいいのがあったら回しますね。なんかちょっとだけ発展したんで打ってしまう。これは疑似さんってやつなんですかね。お前頑張れよ、ちょっとはよ。はい、おもんない。さあさあさあ、青色掘り玉、掘り玉が変わったぞ。緑に上がりました。 OK 50本。めっちゃボロボロなってるよ。これいいんちゃう？マジでいいんちゃう？ピーナッツ、ピーナッツ、ピーナッツバター唐揚げ。どうも、あつやです。ということで、本日の給料日ルーティンはバッティングセンター来ました。ということで、日本代表 WBC 優勝おめでとうございます。本日はですね、僕の地元の近所にあるバッティングセンター、もう小学校から行きつけのバッティングセンターに、やってまいりました。ということで、本日カメラマンは僕が小学校の時の野球チームの副キャプテンの成です。よろしくお願いします。お願いします。はい、お願いします。ありがとうございます。でも今日は昔思い出しながらバッティングセンター行きましょう。今日は来てくれてありがとう。なりです。よろしくお願いします。結構俺ら昔からあのバッティングセンター行ってたけどさ、最近行ってなかったよ。餃子定食。なりは一応高校まで野球やってたから、高校の時どこ守ってたっけ？ナイス思い。じゃあ今日は、まあ久々に来たということで、ホームラン打てるまで帰れませんでいい？お日はピッチャーで。高校でキャプテンやっててんな、はい、それでキャプテンの実力、さっきなり行こうか。はい、行こう。高校がキャプテンですからね。はいはい、いいね、いいスイング。僕らはまず素振りから始まります。怪我したらダメなんでね。はいはい、球を見るっていうね。いいよ。はい、かな。まさか30球見送ると思ってなかったんですけど、でも俺がちょっと今からホームラン見せるわ。4年後間に合うようにするから。うん、
はい、どうもリクです。てんてんスタテテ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 。今日はですね、テンションが上がってるんですけども、ポーカーを打ちに行こうと思います。めちゃくちゃ最近ハマってて、前々回の動画でですね、なんやお前、おい、このゆうとくんとポーカーでちょっとまあ5等をかけてやったんですけども、今日はですね、ポーカー屋さんに行って、知らない人とポーカーを打つという、でトーナメント形式、優勝できるのかみたいなトーナメントに、参加しようと2人で思いますので、どこまでその映像を届けれるのか、はい、ちょっとわからないんですけども、休業ルーティンだけはなんか何入らんわ、撮影今日はポーカーを打ってるところ、まああんま映せないかもしれないね、撮っていこうかと思います、うん、着きました、はいはい、俺ら一回友達のお父さんのお店で紹介してほしいみたいなので、俺ら一回来てんのよ。それと同じビルの中にポーカーの、あるということなので、僕たちのその紹介したアピートのお店は、もう潰れてますUTG のハンドレンジとどうしますカットオフからスリーベッド 4.5倍、僕スナップフォローするかな、まあ、セミブラフかましてもいいかな。平成コンテンツのリケンまだ見てたらちょっとマシっぽい、あーちょっと待ってこいあ、やった俺はいいけど俺はいいけど、お前はチェックチェックキングハイキングハイ、クイーンハイ、キングハイ、はい、どうぞ。ちょっとずつ上がってるジェフィーさん、リバイもうちょっと、はい、どうもジャナでーす。ということで今回の給料日ルーティンなんですけども、場所はゲームセンター来ております。メダルゲームとか UFO キャッチャーとかあるんで、やっていこうかなと思います。どうですか彼女的にはどうゲームセンター。大好き大好き、なんで大好きなの、なんで大好きな、うん、なん夢中にはわからない夢中になるな、うん、負けず嫌いが出る、そう、なんていう、そう、悔しい、で取れた時にイエーイってなるやん、でも使った額知ってないんってなるな、でもまあそれも醍醐味やしな、うん、だいたい車の中泣いてるよな、泣いてね、帰るよなってなんねんな。メタルゲームとかもあるから今回はそっちもやっていこう、うん、うん、あんまやったことないな、あんまやったことないから、いつも UFO キャッチャーもんな、なーなーやっていきましょうか、はい、レッツゴーGo! つうことって何が欲しいって、焼きチョコベイク、焼きチョコベイクが欲しい、うん、焼きチョコベイクが欲しいって言ってみ、焼きチョコベイクが欲しい、もう一回、なんで焼きチョコベイクが欲しい、欲しい、わかった取りますこっち側取りますね、まあ、みんなにこれを見てもらって勉強してもらったら UFO キャッチャー楽しめるんちゃうかなと思います。いきます、狙うのは上側、あはい、ということで焼きチョコベイクを取っていこうと思います。それではいきましょう、はい、あー弱い、こっちにはこっちなりの作戦あるんで、はい、重心をの捉える、あーほら、え、おーほら、もうずれたでしょ、もういける、次でこれで取れます、来ました、取れるな、
くりした。わざと？わざとなわけないやん。わざとなわけないやん。これこの店やってます。次で撮ろう。次で撮ります。うん、お狙いはやってる。やってる。やってる。やってるっすよね。ステイ。オッケー。じゃあ、次このサッシャ撮っていきたいと思います。これ大好き。これ簡単です。ちょっと見てください。爪。もう爪見てください。爪？うん。右の爪甘いっしょ。もう右のアームだけじゃ拾えないっていうことなんで、両方のアーム使ってやっていきましょう。何？え、何も言ってないやん。進んだ？いいやんって言って。いいやん。進んだ？ちょっと進んだ？ちょっと。奥側狙っていきます。オッケーオッケー。これが倒れて。進みました。いいやん。いいやん。もう一回いきます。はい。目標何回で撮る？また。おー、いいやん。次でいきます。うん、一回やらして。いい？また横の人撮った。また横の人撮った。やり返そうぜ。あんなでかい音鳴らされてんから。もう一回やっていい？あ、いいよ。やらしてくれんの。もう一回だけ。頑張るぞ。2000円からそんだけなんか1700円も使った。使った。やば。あの人めっちゃ取った。300円ぐらいで2個取ってた。マジか。そんな見てた。取ろうや、この300円で。こんなん、こんなん取り戻ったよ。ちょっとちょっとギリギリじゃない？うまい。メダルゲームしようか。そうしようか。行こう。はい。え、待って。ヒーローの一つと、竜巻さんちゃん。え、やばいやばい。今週暑かったですよね、竜巻さん。うわー、ツンデレの、ツンデレの竜巻。出直します。金文字なの？暑くない？かわいい。ヒーローが逃げた。おっと。誰が戦うんだ。出ました、埼玉。正義執行や。あれ、俺前やってた時と一緒やぞこれ。かっこいい。おめかっこいい。これはやばいわ。これは強い。作中最強と言われてるボルスやん。これはやばい。負けたんじゃん。ラストバトル。かっこいい。次バーン。お、戦いらしくなってきたな。あれ？外れてる。外れてる。おお、ズバーン。これ当たりっしょ。これ来た。来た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 。あっ、ガン引いてもうた。ドーン、ドーン、ドーン。1500円で当たりまし
ました。ここからラッシュがどうなのかっていうのはちょっとわかんないんですけど。無事当たりました、皆さんのおかげで。もう帰ります。仕事終わったんで帰ります。さあ、あれからガンガン続きまして、今4回。2箱。6000発なんかな？カンプレだな。ありがとう、なんか。結果発表！まあ、勝ちました。勝ち額、おいくらかと言いますと。52,500円勝ちでした。いや、これで給料がぐっと跳ね上がりまして、今月はもう安泰で生きていけると思いますので、美味しいお寿司でも食べに行こうかなと思います。3月の僕の給料日は終わりたいと思います。明日、はい、あいつダサい、あいつダサいです、あいつめっちゃダサいです。はい、さあどうぞ。いや、QAP？ アツヤワールドっていうのあったな。試合中にボーってしてて、気づかない間にボールが頭の上越えてたみたいなはあるな。あとは怖いこと言ってやん。かっこええこと、かっこええこと、足は速かったな。一時期坊主、その当時付き合ってた女の子に確か振られてた。言うなよ、あんま言うなよ。ストラックアウトにやってきました。ナリも多分震えたと思うんやけど、栗原さんとご飯行って、うん、ソフトバンクホークスの、うんうん、結構やばいことなんよな。やばい、俺は高校から知ってた。知ってたよな。知ってた。俺ちょっと今度ガチンコの1対1、俺がピッチャーで向こうバッターでやりたいから、この4球使ってえげつない球掘るわ。栗原さん、これ見てるんやったら勝負できるか答えてください。じゃあ行きます。はい、1時間半ぐらい打ったんですかね。今の順位が真ん中ぐらいですかね。では引き続きやっていこうと思います。はい、どうぞお願いします。ポリンポルです。飛びました。6位とかですね。めちゃくちゃ楽しかったです。でもね、同卓してる中にですね、視聴者の方がいらっしゃって見てくれてるということで、よし、ナイスプレイス。飛びました。キングスオールイン。相手にフラッシュ引かれて、エース6の。いやー、めっちゃ楽しかった。楽しかったですね。めっちゃ楽しかった。ワンハンドで行きますか。行きますか。腹減ってないわ。2000円ジャグラーで買ったらちょっといいわ。2000円最近減ってないです。リング動きます。10スローしかなかったので、はい、1000円だけでやろうか。はい、で言うとパルサーで、僕はじゃあジャグラーを打ちます。はい、ということで10何回転でてかれました。ちょっと気づけなかったんで、これでユウトが振り向くかどうか。マジ？あらずわーお、ファンタスティックベイビー。こんな感じでやっていこうと思います。すげー、イエーイ、わかりました。見てください、これ。そんな感じなんや。ガピョー、1500円勝ちです。僕が1000円負けですね。まあ今吉野家には来ました。お、
これね、はい、さっき言ってたルールで言うと、うん、僕めっちゃ食っていい、うん、あとは並盛り、うん、お疲れ様でした。いっぱい食べます。負けた時こそ食わん。そうやねんな。ご飯食べに行きましょう。行きましょう。もう切ろうかな。なんかお前とご飯食ってるシーンをもういらんやろ。いらん。いらんやろ。コメント欄とか見ました。なんか付き合ってるやんって。ちょっといらん。仲いいみたいな、用ないし、用ないし、誰で約束していたわけでもないないし。じゃあリークの給料日はこんな感じでした。いつもご視聴してくださりありがとうございます。はい、ぜひとも高評価忘れず。じゃあ次また、今メダル180枚、これをめちゃくちゃ増やしていきたいと思います。今来てるのがこちら金魚すくい。これで増やしていきたいと思います。はい、これまずは僕のマイハニーからやってもらいたいと思いますんで、見てくださいよ皆さん。でかいやつ、でかいやつ、うえ、なんで取られんねん。よいしょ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 よし、ナイスナイス。なんで3枚やねん。ちょっとしかないな。俺の彼女が取ったのに3枚かよ。いけいけいけ。なんでやねん。光ってるやつ、それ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 、光ってるやつ、光ってるやつ、光ってるやつ、取れた。なんでやってくんねん。これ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 、うん、待ってくんねん。いやあ、そりゃそんなん言ったら逃げられるわ。ごめん。いけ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 、なんかでかい、でぶいぞ。止めちゃって。俺が絶対これでるから。え、取れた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 。ゲームセンター終えて外に出てきました。メダルなんと180枚あったんですけども、全てなくなりました。その後180また課金したんですけども、それもなくなり、メダル全てなくなりました。まあなんかメダルゲーム向いてないなってことでね、思いましたね。思ったな。なんか飽きてきたしな、途中。そう、途中なんかもうよくないみたいな。もう全部使っちゃおうぜってみたいな感じだったもんな。やっぱ俺らには UFO キャッチャーしかないなっていうことで最後だけね、ハンギョドン取ってきました。ゲーセンってなんかいいよな、うん、子供から大人まで楽しめるっていうので、それってでも服着たると一緒なんちゃうかなって。子供から大人まで楽しめる動画を僕ら作らせてもらってます。これからもね、僕たちはゲーセンのように皆さんの夢を、そして僕らの夢を求めて動画作ってまいりますので、皆さんチェック、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。あと最後に一言だけ言っときます。車買いました。じゃあねー。せーの、おのめじゃくじゃく。うわ、やばっ。イエーイ。